はい、皆さんどうも MT です。今ちょっとバーッと帰ってきてバーッと撮り始めたんで、まだちょっと街灯起きてるんですけれども、はい、お許しくださいというのはですね、いきなり帰ってきたらですね、さらに立て続けにいろいろと荷物というかプレゼントが届いてまして、本当にびっくりして本当に恐縮なんですけれども、昨日おとといですか、それと全く同一の方でございまして、こんなものが、こういうですね、黒板消しと、これ興味ない方はあれなんですけれども、いろいろ本をいただきました。本当にありがとうございます。と、数学的思考というのをいただきましたという話は前回いたしましたけれども、さらにこう、森剛先生の数学の歴史という本と、フォン・ノイマンの本でございます。で、あと黒板消しで、黒板消しはまあ本当にありがとうございます。まあ普段使っているのがまああまりいいものではないということもあるんですけれども、まあいいものをいただきましてありがとうございます。本当にこれから使わせていただきたいと思っております。まあ今まで使っていたやつももちろん使うんですけれどもね、こう、よくすぐ黒くなるんでね、パッパと切り替えてやんないと、もう机の上真っ黒になっちゃうんでね。というわけで、まあ本当にありがとうございます。で、ついでなので、やっぱり、ちょっと前回同様、森剛先生のお話とか、フォン・ノイマン先生のお話とか、ちょっとせっかくなのでしておきたいなと思います。せっかく買っていただいたので、買いました。はい、さよならというわけにはいかないと思うので、できればですね、やはり同じように読んでレビューしたいですけれども、ちょっと最近本当に時間がなくて、今もまあバッと帰ってきて、もうこれから風呂入って寝たいんですけれども、まあ、ちょっと驚きで目が覚めまして、これで撮っているという状況なので、まあ、本当はね、読みたいんですが、ちょっと先にレビュー的なことをしておきたいというか、まあ、レビューではないんですけれども、この辺のなぜこういうこの本を欲しがったのかみたいな話をしたいと思います。まあ、例えば森剛先生の話は、まあ、前回のただただありがとうというタイトルのやつを見ていただくとわかるんですけれども、森剛先生いろいろYouTube でも調べていただくと分かるんですけれども、京都大学の先生でございまして、まあ、数学の歴史、数学的思考、まあ、あとは数学大名人とかの対談集という話をいたしました。で、数学の歴史についても YouTube で結構昔YouTube に載ってるような、その昔のテレビですよ、昔のテレビのやつでお話があると思います。で、歴史についてはやはり歴史のみならずあらゆることに造詣が深いという方ですけれども、数学の歴史特に言えば、まあ、特に古代ギリシャ、数学の始まりといえば、まあ、普通、まあ、現代では、まあ、なんていうんですか、古代ギリシャの数学ということを指しています。まあ、特にですね、ストイケイア、ユークリッドの言論ですね、ストイケイアのことを指して、あれがまあ数学の始まりだというようなことなわけですよね、古代ギリシャはね。で、それにはちょっと注意が必要なわけです。というのは、古代ギリシャ的にはですね、あれは完成なんですよね。それまで溜まっていたあらゆるアラビア、エジプト、さらにまあいろいろなローマなどの数学的技術を総まとめしたものがあれなんですよ。で、全十何巻とかあるんですよね。15とか12、15とか、実数論とかですね。幾何っていうのがかなり有名ですけれどもね、第1巻で非常に初等的なもの。実数論に入ったりしていろいろやってるわけです。空間の、比とかそういうことの扱ったりしているわけなんですけれども、まあ、もちろん当時はですね、量と、数と量というのはかなりきっちり区分けられていて、例えば、1は、実は数ではないんですね。数というのは2以上の自然数のことを、2以上の自然数というか、言葉が今ないので大変なんですけど、1というのは単位なんですね。数ではないんです。で、それを寄せ集めて作られるものというのが実は数でございまして、で、そういうようなきっちり厳密化したものというものを体系的にやろうとしたことの始まりとして、僕たちは今現代で、その古代ギリシャというか数学、現代の数価値、感から見たような数学は古代ギリシャとかに始まるというようなことを言いましょうしますけれども、そういう時にはちょっと注意が必要だということです。まあ、歴史の研究とかするときにはいつもついて回るようなことでして、現在の価値観で過去を測ることは非常に危ういということの一つの例でございますね。ですから、まあその辺はちょっと気をつけていただきたいんですけれども、それにしても、まあやはりどうしたってですね、豊穣なことは古代ギリシャ、ローマに引き継いだり引き継がれなかったりしたことようなことがあったわけですけれども、古代ギリシャについてのちょっと数学の話とかがちょっと興味があったので、これちょっと欲しいなと、読んでみたいなと思ったわけです。まあ、いろいろありましてね、数学の歴史というのはやはりギリシャに始まったと言われるのはなぜかとかですね、あとギリシャ数学がいかに作られたか、どれぐらい偉大であったのかとか、あと中学じゃないや、どういうふうにローマによって失われてしまって、中世の数学史、というのはどういうふうに始まったのか、まあ途中ですね、いわゆるその数学史的には、まあ、暗黒時代という、まあ、数学のみならずあらゆることについての、パックスロマーナ、千年間の暗黒時代ということですね。いい意味では平和の千年間ですけれども、悪い意味では、科学技術とか文化的な発展がほとんどなかったようなことが、千年間あったことがあるわけです。もちろん文化的にですね、細かいところ言えば、非常にゴシック建築とかですね、非常に
多様化したといいますか、複雑になってきたことはありますけれども、まあ、例えば病気に対する価値観というか、具体的な技術の進展なんていうのは、もうほとんどなかったわけですね。科学的手法が取り入れられることは、まあ、実際のところはですね、何ですか、黒死病というのが中世に入りまして、ルネッサンスという言葉もですね、実はその黒死病が流行った時に、その生き残りということから、また新たなものが再生するという意味で、使われていたようなんですね、ルネッサンスというのは。それと同時に文芸復興という言葉が、まあ、それに重ねられて使われたんではないかという一説があるぐらいでして、ある種ですね、死滅の、破壊の後に来る再生というようなことでして、別に科学技術に限定したものではなかったということも実はあるらしいですね。まあ、これはまず歴史的なことなので何度も言えないわけですよね。昔に遡ってタイムスリップできるわけではないので何とも言えませんけれども、まあ、いろいろそういうことがあるわけです。で、そうして中世まで、じゃあその1000年間どうやって数学が保たれていたのかということですね。ギリシャ数学は、でそれは実は中世まではずっと中東に守られていたわけです。そこで非常にですね、アルファリズミとかですね、プラフマグプタとかですね、そういう方が、まあ、非常に発展させて、そして、中世になってからようやく翻訳されたんですね、フランス語によって。それで、それに触発されたのがいわゆるフェルマーとかですね、そういう方々が、まあ、文章を読んだと、まあ、もちろん翻訳の方の非常に大きな力ということもあったわけです。で、まあ、その辺からどんどんこう発展していくわけですね。でそういうようなこと話が、まあ、ちょっと森剛イズムで語られているということで、非常に貴重な本だと僕個人的には思うわけです。新しい数学、デカルトによって進化 して解析の時代が発展するわけですね。オイラーとかガウスとかリーマンとか、そういう華々しい時代に体系化して、まあ、孔子とかですね、孔子によって体系化され始めて、でさらにその後にあらゆる数学、物理との兼ね合いもあったりしますよね。マックスウェルとかそういうこと。でその後にまあ、これではまずいということになりまして、実数の体系化みたいなことが厳密化とか、解析学の厳密化ということに舵を切りまして、まあ、現代数学に至るというような流れが、まあ、非常に大まかに言うとそんな感じのことが書いてあるわけで、まあ、面白そうですよね。まあ、これは面白いと思うか面白くないと思うか、まあ、本当に人それぞれなんですけれども、そんな感じでございます。で森剛先生のお話、まあ、これは本の内容、大体のあらすじでして、まあ、本当に読んでもらうしかない。レビューについては、まあ、もうちょっと詳しい話とかもできるかもしれないんですけど、いつになるかはよくわかりません。で、まあ、あとは森剛先生のお話で言うと、まあ、例えば数学の関連で言いますと、散歩をされることがとても好きだったみたいですね。京都とかだと、まあ、なんか東の方に行けばですね、まあ、いろんなお寺があったりして、まあ、清水寺も中心に考えたりした時に、祇園のあたりから、まあ、清水の方に歩くにしても、まあ、ちょっと脇道それたところ行ったとしても、まあ、別に熊とかが出るわけではないし、まあ、人に襲われるということはあるかもしれない、追いはぎに遭うことはあるかもしれないけれども、まあ、そんなに危ない目にはならないだろうという意味で、ある種の安心感がありつつ、わからない道を進んでいけるということですよね。ですけれども、まあ、例えば、まあ、信州の山奥とかに行くと、まあ、そういうわけにもいかなくて、一本道間違えるともどん底だったりして、まあ、もしくは、まあ、変な熊とかに出会ったりして危ないということもあるわけです。ですからですね、もし教育というものがあるたり、数学史的なことの誘導というものがあるのだとすれば、信州に子供を思いっきりバーンと突き放すのではなくて、やはりある種安全なところをこう道筋を立てて、そういう場を用意してあげると。で、だけれども、じゃあ手を取って祇園から清水まで歩いていこうねというのは、それは本人のためにはならないわけですよね。きちんとはい、じゃあ行ってくださいというわけで、まあ、初めてのお使いよろしく、こう一人で歩かせて道を覚える。間違ったとしても、それは本質的な間違いではないわけですし、その脇道によってむしろこう、いろいろな、あ、ここはこの道行くとこの道に出るんだみたいなことが発見になると。で、数学の勉強というのもやはりそういうのがいいのではないかしらみたいなことをですね、一等歳イズムで書いて語られているような動画がありますので、ぜひとも興味がある方はそちらも見てみてください。で、ちょっと動画が長くなりそうなんですけど、せっかくなのでもう買っていただいたので、もう言うしかないんですけれども、フォン・ノイマンの本のことの話ですね。これについては昔ホイマン、ゲーテル、チューリングという本をちょっとレビューしたことがありますけれども、そのフォン・ノイマン、ジョン・フォン・ノイマンのことです。ですね、フォン・ノイマンと、フォンというのは、まあ、貴族ネームですけれども、確か親父さんが工場のどっか働いていて、結構お金を儲けたんですよね。で、そので、まあ、税金とか、まあ、そういう市長とか、まあ、政治経済系のことと絡みましてですね、まあ、いろいろな貢献をしたということでですね、貴族名を買い取ることができたわけですね。で、フォンという名前がそれからつき始めまして、まあ、親父さんのフォンの前、ジョンなんですけど、ジョンの親父の世代からフォンという名前を
確かいただいたという話だったと思います。ちょっとあの正確なことは昔読んだ本なのでちょっとあれなんですけど、確かそうです。でですね、フォン・ノイマンというのはもう知ってる人は知ってると思うんですけど、天才の名を欲しいままにした方です。まあいろいろですね、今で言うとゲーム理論、量子力学、コンピューター科学と、あとは原子爆弾についての話がついて回ることが多いですね。爆縮型の原爆、まあ水爆ですけれども、まあそういうものの設計をして、まああのまさかの あの計算をしたという謎の人です。あのそれはですね、あのおいおい分かると思うんですけど、例えばあのまずバッと話してしまいますと、フォン・ノイマンは本当に振動中の振動でして、まあ貴族名であることからも、小さい頃からいろんなサロンとか貴族会のそう社交パーティーとかに出るということがあったそうですね。その時のフォン・ノイマンは、まあ、子供で可愛らしかったということもありまして、まあ今はこんなおっさんみたいな顔してますけど、これがちっちゃい子ってもって結構こういう顔って結構ちっちゃい頃可愛かったりするんですよね。でその子が何したかというと、まあ余興ですよ。あの電子票じゃないや住民票といいますか、あの何て言うんですか、あの電話帳ありますよね。電話帳をあの持ってきて、その適当な都市の電話帳を持ってきて、数分で丸暗記すると、で他の人に渡して、あのどこの何番どこのどこのどこの人はの番号を言ってくださいと言ってパッと答えるという、まあそういうですね、あの博覧狂気型の天才でございました。もういわゆるですね、あのギフテッドって言われるようなものの、あのもう典型的な一人だと思いますね。天才というのはここまで来ると本当に天才だと言えるようなタイプの人間でございます。ですからもうある種そういう非常に恵まれた知性的にもあのスタートが違うという、あのロケットエンジン積んでスタートしてるみたいなことですよね。僕たちはまあ徒歩でしか歩けませんけれども、もうまずあの例えば僕たちはまあまあこんな例えしてもしょうがないんですけど、まああの有機体でできていますけど、この人はまあステンレスか何かで体ができているというような感じの違いがあるわけです。そんな人にあの喧嘩で勝負したら一瞬で負けますから気をつけてくださいね。でそういうようなあの天才型なんですけど、まあ日本でもよくあるように数学オリンピック出る人は数学者にならないというようなこともある、結構ならない人が多いということがあるんですね。それはまあおそらくそういうあまりにあの頭の回転が早いと、その学問としての数学にぶち当たると2000年の歴史がありますからね。なんか今までの楽しんでいた数学と違うというその精神的な乖離というか、まあ、プレッシャーといいますか、あのちょっと、まあ、今までのと違う楽しめないみたいな感じから、あまりこう数学者にならないという人が多いんですけれども、フォン・ノイマンはがっつり数学と物理の世界にあの来てくれますね。でこの方のおかげでいろんな数学がもう一瞬で進むということになりました。でまあ、あの、逸話が残りすぎていて、どれを紹介するべきかわかりませんけど、そのちっちゃい頃の電話帳の話もさることながら、例えば、まあ、後年になるとですね、あの、とある数学者が、まあ、ずっと3ヶ月とか4ヶ月とか、まあ、一流ですよ、その方も、悩んでいましたと。で、ようやく答えを一つ推測して、あの、証明はちょっと、まあ、完璧な形ではないにしても思いついたと。で、ちょっとノイマンの意見を聞こうと思って聞きに行って、玄関に出てきた、来てきて、問題を言ったところ、まあ、10秒くらい考えてこうじゃないかなって解いたというですね逸話で、その数学者はあの数学者を辞めたというような逸話もあったりして、あの昔ジャンプでですね、あのメダカちゃんというのは白鳥学園だったかな、それであのそういうような話逸話があったと思うんですけど、それを字で言った人です。あのメダカちゃんは確かあのその数学者とあのお手伝いかなんかをして、その数学者を辞めさせたというようながっくりさせてですね、あのもうやる気を削いでなくさせたという、まあ、全てをコンプリーションする能力でしたからメダカちゃんは、まあ、でそれの典型例というか、多分この人が元ネタなんですね。あの数学者、他の数学者をなぎ倒すというですね、メンタルをもう破壊し尽くすという、もうあのみんなはあの手でまあ狩りを農業したりしているのに、一人だけブルドーザーとかでもう地ならししていくっていうようなですね、あのそういうタイプの人間でございまして、本当にこと足りませんね。ですからまあぜひともですね、フォン・ノイマンはちょっとあのやりすぎというか、まあ、天才はあの上から宇宙からではなく東からやってくるということを言わせて、皆さんにあのどっちの当時の学会で言わせた非常に典型的な一人です。まあ他にもゲーデルとかいうのもですね、つまりあのみんなハンガリー出身なんですね。ハンガリーあのなので、まあ、あの当時からすると東欧でございまして、あの東からやってくる天才は、まあ、宇宙人は東からやってくるということですね。で本当に宇宙人扱いされたのはこの人、確かそうなんですよ。あの本当 に人間ではないと思われたらしいですね。で本人もまあジョーク、それでもですね硬い人じゃなくて結構ジョークも通じる人で、まああの秘書のパンツ覗きとかですね、そういうこと結構やっていたそうですね。後年それで訴えられたりした気がするんですけど、アメリカに亡命するんでね、あのもちろんユダヤです。ユダヤでアメリカに確かあの亡命するのユダヤだったっけ、すいませんちょっとあれなんですけど、まああのそんな感じです。あ、ちっちゃい頃の写真ここにありますね。非常に可愛らしい子ですよね。でもうこんな感じの子でして、
1903年から1957年と書いてありますね。50何年死んだ。だから54歳で亡くなってしまったんですけど、これもきちんと理由があるわけで、まあ、いわゆる原爆実験で、ちょっと膵臓を確か最後やられるんですね。まあ、被爆しすぎたということですね。まあ、当時の研究してて、まあ、何でしたっけ、ファインマンさん曰くの話とかでも結構あるんですけど、当時放射線物質って結構机の上にバラバラ置いてあったり、それで、まあ、素手で持ったりして結構危なかったり、まあ、なんか肌に直接塗って実験したりしてた結構危うい時代でしたよね。まあ、今からすると危ういんですけど、当時からするとまあ普通ですし、まあ、今がちょっと硬すぎるというのもありますよね。すぐ訴えるとか訴えないとかそういう話になりますから、危ないとか危なくないとかね、まあ、そんなんで科学がまあ進まないよということ、まあ、特に生物学者の人とかだと昔はもう平気でその病気を飲んで自分の体で試すみたいなことが普通だったらしくて、まあまあ、そういうあらゆる屍の上に科学というのは成り立っているというのもある種現実なんですけれども、そういうタイプの人の一人で、まあ、54歳ですか、もうちょっと長く生きていただいて貢献していただければ今の数学はもうちょっと100年ぐらい早く進んだかもしれませんね。本当に多岐にわたる研究をなさっていて、もう本当に面白いと言いますか、本当に素晴らしいですね。ここに書いてあるちょっといろいろな文章を寄せている方が、まあノイマン・ゲーテルの往復書簡とかね、野崎昭弘先生とか佐藤先生とか今野先生、今野先生って今野先生ですね、まあ、そういうこととかいろいろあって非常に面白い人となっているので、興味の湧いた方はぜひとも見ていってください。というわけでちょっと小話長くなってしまいましたけれども、フォン・ノイマンということでございます。もう知らない人は多分いないですね。あともう一つぐらい付け加えるのであれば、プリンストンで誰が一番天才かというアンケートを取りました。もちろんプリンストンにいる方はみんな天才ですけど、ほんと天才というか、まあ、世界最高頭脳の人が集まっているわけですね。ゲーデルにしろアインシュタインにしてもですね、でノイマンもいました。ファインマンも博士課程でおりましたし、まあ、あらゆる天才と言われるような方がいたわけですけれども、みんな基本的にはアインシュタインだと答えました。ですけれども、じゃあ当のアインシュタインは誰と答えたかというと、ノイマンと答えたんですね。そういうというわけで、今回この物語の絶談終わりにしましょう。さよなら。